ょいちょい仲間死んでいくからなんか減ったね仲間死んで魔物が出てきたから人が減ったね。いいぜ。飛行兵団、手投げ爆弾を作ったか、あれが。オッケーオッケー、ちょっと待って、ちょっと待ってな。手投げ爆弾あるよ。よし、これでいい。いざ。お前が俺にあの鏡を向けた時、正直言って悲しかったぜ。仕方ねえじゃねえかよ、ゲームなんだから話進まねえんだよ。おっと、すまない、こんな話をする気じゃなかった。さっさと敵をぶっ倒すとしよう。リックやアネッサーも確かにまあまあ強い、だが俺の方が断然強いぜ、強いぜ。俺の方がもっと強いぜ。俺が先陣を切る。で、やべやべやべ、外れた、外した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 。おおおお、これ俺が落としてんのか。違う、めちゃめちゃパン食ってた、めちゃめちゃパン食ってた。なんかなんかえらい落ちてくんなと思って、手投げ爆弾投げてるもんだと思ったらめちゃめちゃパン食ってた。すごいね、すげえね。これ多分これでポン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 落ちてきたんだろうねシスターのみ最前線に立つという不思議な光景。待て、当たんねえ。どうした、フクロウじゃ、殺せ殺せ。俺はまだ必殺は使わないぜ、必殺は使わないぜ。ガーゴイル待て、よしよしよし。やべえ、手投げ爆弾もっと作っとけばよかった。本丸が来たぞ、敵がいっぱい集まったところにぶち込むからな。指導、準備はいいか。よし、行くぞ、ここじゃ。よし、いい感じ。あとは手投げ爆弾、いいね、いいね。よしよし、戦略的戦い、戦略。この何、まだまだある。あ、そっか、キメラが来るわな。私が直接その体をついばんであげましょう。さあ、死にのっぽい、スターキメラ。爆弾あと16個全部使いける。来いよ、バキュームの餌食だぜ。来た、うりゃ、よっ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 、投げろ投げろ投げろ、ボムじゃ、ボムバムバム。よし、もっと、よし、来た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 、チャーンス。オッケー、いっそラスト1個、ほい。よっしゃ、あとは肉弾するんじゃ。よし、ここから、ここで、ずっとここで、止めろ。生かすな、生かすな、生かす。え、なに、寝た、トミ？え？ハゲが一人で戦ってたやるやんけ、ハゲ一人でキメラ抑え込むとはやるやんけ、ハゲ、ハゲてるのに。
よーし、やった。人間は生意気です。素直にやられて、やられ続ければ良いものを。今日は手羽先パーティーだな、ほら。この程度ではデーモン兵団には勝てないでしょう。ゴフ。そうか、次はデーモン。最強の兵団。やっぱ飛行兵団は、バキュームにが効いたみたい。はい、デーモン兵団との戦いの前に壊れた城と手城を修復しようぞ。修復はいつものようにビルダーであるわしらに任せるのじゃ。よし、父ちゃん、見事収穫が完了したと。あれはなんじゃ。モウくんの、モウくんの、ちょっと待って。ちょっともう来てる、もう来てる。止めろ止めろ。なんじゃこいつは。鋼鉄魔人。よし、数の暴力、数の暴力。一人抜けてる。待って、止まって。なんかこいつらだったら普通に城の壁壊すよな、やっぱり。普通に壊してくるよな。壊さないで。壊しやがった。このブロックなんか 6P チーズみたいで美味しそうだね。うん、悩んでおるな、ネッサよ。こんな時どうするか。答えは一つ。悩んだら寝る。寝て英気を養う。これぞ最高の解決方法である。これが王の器というものか。うん、わかった。クフフ、よくぞこれを持ち出してきた。褒めて使わそう。悪魔神官様、お褒めいただき光栄です。ここまで兵団を追い詰めるとは。ビルダーも指導とやらもやはり厄介な存在だった。しかしお前の判断は正しい。いくら勝とうと滅びの日は避けられ、死からは逃れられぬのだ。お願いです。どうかお救いください。アトラス様、すぐにお見えだ。このままうまくことを進めればそなたの願いは叶えてやろう。なんだ今のは。私は時折考えるの。信念とはどこから来るものなのかって。ブロックめり込んでる。ブロックめり込んでる。何？ 6P チーズが喋ってんの今これ。二人だけで内緒話か。随分仲が良さそうじゃないか。まあいい、リックの野郎が呼んでやがるぞ。オッケー。シュッシュッ。ここに置きたい。ほう、これ一発でしっかりこうでいいのか。合ってる？どうする？先レベル上げちゃってもいいけど、リック先話しとこう。
うん。その前にビルダーの金を、ああ、オッケーオッケー。オッケー。そ、ああ、なんじゃい。なんじゃハゲ。もっと大沼らしい。まあ、扉とかつけてあげたけどね。新しい玉座にすること、そして部屋を超大きい部屋にすることじゃ。まず今ある王の間の壊れた玉座を外し、城の壁を広げて超大きな部屋にする。そこに玉座を一つと、タペストリーを四つ、二つ鏡、二つ玉座の間。わかった、先それやろう。まあ、超簡単でしょ。これ一回壊しちゃって、で、ここにつけて、ここにこうつけてね。で、はい、超大きい部屋。で、タペストリーっていうのを、タペストリー。これを4個。ちょっと待って、いいや。20個できちゃう。これを、移動させるか。そろそろ移動してやるか。大の間らしくしといてやるわ。しゃあないから。これどんぐらいのサイズ、こう、おいいんじゃないこれ。こうこうしとけばいいんじゃない？ほら、どう？ほら、お、どう？いいんじゃない？どうかね。これちょっと邪魔だけど、まあいいや。うん。この部屋があれば、わしもそれっぽく民と接することができよ。お主、最近シドとはどうなのじゃ。シドの戦いぶりを見ているとどうしても恐ろしくなってしまっての。悪鬼のごとき戦いぶりを見て同じように恐れを抱く兵士たちも多い。兵士たちの一部に不安が広がっておる。お主の相棒のことをそんな目で見たくはないが、あやつは少しわしらとは違うかもしれん。見てるよ、めっちゃシド。ちょっと待ってね。これ、かまどここ置ける？置けない。かまどどこに置いちゃおう。ここに並べるか。2個並べちゃうか、ここに。こうして。で、これ。あ、ちょうどここに入りそう。ちょうど入るスペース。これちょっとどけてずらそう。奥にずらす。でこれこうして、あ、完璧じゃん。この完璧すぎる。言葉のウェイトに差がありすぎる。でちょっと暗いんでこれつけて、王様もちょっと暗いでしょ。王様、一本あげるわ。はい。よし。で、先シスターかな。シスター。シス。うん。祈りを捧げるために教会来た。ここで教会か。教会の設計図。あの辺りかい？どの辺り？オッケーオッケー、よかった。何も立ててなくてよかったわ。収納箱に建材を入れて、あ、オッケーオッケー、分かった。分かったよ。でかくねえか？でかいな。無駄にでかいな。
まあ、通れるスペースも配慮してこうだな。よし。んで、収納箱、どっか置いた、置きっぱでしょ。これ、パクろう。これ、ちょっと全部回収して一回。何がいる？うわあ、結構いるね。とりあえず城の壁突っ込んどくか。城の壁をこれ島、240個。よし。で何がいる？これし、これが。結構攻めてきてる。ぶっ壊されてる。ぶっ壊す。てめえ何してくれやがる。バカ。壊さないでよ。壊しやがって。破壊力半端じゃないな。おーおー、すごいすごいすごい。開いて。これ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 で、これとこれとこれ、階段もなきゃ。ちょっとはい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 、よし。すごいな、やっぱこんだけ数がいると早いね。なんか 3D プリンターみたい。ドラゴンクエスト 3D プリンター、 3D プリントビルダーズ。壊すのねえ、なんでどこ持ってくのそれ。俺の人形しまっちゃった、しまっちゃったよ俺の人形。なんでここにしまいに来るのみんな。アホなん、アホなんかな。ここにしまってや。で、あと誰だっけ。あ、ハゲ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 、ちょっと待って、お前は何。うん、宴の準備。バカモン、わしはの幼い頃に見た花火を孫娘のミドに見せても見せてやりたいのじゃ。作り方はお主ならひらめくだろう。打ち上げ花火、打ち上げ放題を3つ。お、放題。モザイクみたいになってね。モザイクみたい、モザイク、モザイクみたいになって花火、打ち上げ花火3つ作っちゃおう。打ち上げ放題、これ余裕でできる。これ3個。戦闘にも使えそうだよね。普通に、普通に使えそう。ああ、こっちから登れない。
こうか？違う。えっ、どうじゃ、どうじゃハゲ。どういった？入った。うん、城にはまだ我々の勝利を信じきれぬ者もおるようじゃな。それも無理のないこと。わしらはもう何百年も戦い続けてきた。しかし、わしは戦争を終わらせることが正しいと信じる。必ず教団に勝利しようぞ。はい。あとは教会だね。よし。教会待ち。絶対これ置いてあるから。どんな状況？あとは女神像とろうそく、女神像、女神像、誰か持ってんのか？どうせまだ向こうにしまっちゃってたら怒るよ。しまってないちゃんとしてるわ。お前何してんの？お前よし、で来た。何？何今の？これからはこの教会で私が死者への祈りを捧げます。そうすれば死ぬの方々の気持ちも落ち着き、ものづくりへの感謝も生まれることでしょう、作る方が好きです。だから私はあなたを信じます。気が立っている。近頃は指導さんも恐れる兵士もいるよ。みんななんかビビっちゃってんね。うん、よし、この赤い人形、へっ、よしよし、任務完了。これで一通り、依頼的なやつは OK かな。うん、じゃあ、鐘を鳴らして先に進めようか。の前に、鳴らす前に話進んじゃいそうだから一旦区切ります。よし、この感じで。ちょっと待って、これだけ倒しとこう。壊されるのは嫌だ。よし、とりあえず修理完了。じゃあ一回ね、区切って、次パート鐘鳴らして先進めていこうと思います。はい、お疲れ様でした。